こちらは松平頼重が讃岐の名産品ナマコを幕府に送ったので将軍にご覧に入れてほしいと伝える手紙です。高松市歴史資料館では高松の地を治めた松平家が残した手紙や資料などおよそ70点を展示しています。こちらの編年史には2代藩主の頼経が飢饉で苦しむ人々のために小屋を設け粥を食べさせた歴史が記されています。地震や台風の被害に遭うたびに高松藩は蔵を開けて人々に米を配ったと言われています。他にも高松藩の屋敷があった江戸の地図や最後の藩主頼通の甲冑なども展示されています。